江ゆいです。お便りを紹介します。福岡県のお天玉ネームワンダーさんからいただきました。ほっちゃんこんばんてん。先日息子がクワガタムシが欲しいというので昆虫ショップに行きました。欲しいクワガタが何匹もいるみたいですが、少しサイズが小さいクワガタが14,000円ということでお小遣いから購入しました。ほっちゃんはどうしても欲しい昆虫がいたらいくらまで出せますか？いくらまで、14,000円もらってもクワガタ買わないかもしれないですね私。いや14,000円とクワガタ、いやいいですって言っちゃうかもしれないですね。いやクワガタってこんな高いんだ、すごいですね。でもいるよ、あの都心の駅のホームいるよ。あのなんか私ちっちゃいなんか虫、黒い虫がいるなと思って、嫌だなんかあれみたいな、あれみたいな感じでよーく見たら、あのこれクワガタじゃねっていう、なんかちっちゃいクワガタクワガタじゃねってなりましたよ。いるよいるよ意外といるよ。いやでもね、そっかこんな高いんだ。あ、でも福岡県でしょ、都市にいるからクワガタいないのかな、近所にいないのか。そっか、まあでも今の時期だとね、確かにね大変かもしれないですね。はい、私あれは欲しいです、あのクワガタとかそのリアルな虫はいらないけど、あのオニヤンマのやつ、あの飾ってると他の虫が寄ってこなくなるっていうオニヤンマのなんかあの何あれは、フィギュアじゃないか何あれアクスタン何ていうのあれ、飾りみたいなやつがあって、なんかそれのやつはちょっと欲しいかな。それ1000円ぐらいですか、なんか1000円ぐらいで買えるらしいんで、あのオニヤンマのやつは買ってもいいかなってちょっと思いますけどね。それ以外の虫いるかな。ということで、堀江由衣の天使の卵、今夜もあなたのハートにエンジェルビーム。この番組はキングレコードの提供でお送りします。改めましてこんばんてん、堀江由衣です。この間あの整体に行ってきたんですけど、なんかあのそこの整体すごく上手で、なんかあの腕とかね、こう腕の力が抜けるようにいろいろとこう伸ばしたりいろいろしてもらうと、もうなんか腕がプルプルになるんですよ。あの本当にプルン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 に、あのびっくりするぐらい、腕ってなんとなくこの腕のこの何肘のこの辺とか肘のちょっと下の腕ぐらいってまあまあなんか力入れてなくてもちょっと硬いじゃないですか。これがねプルプルになるんですよ。そんぐらいなんか力が普段入ってて、それをなんか抜くようにするんですよとか、なんかそういうことをいろいろねやってくれるところで、でこの間もなんかあの肩周りのどっかを押さえてグッて引っ張ったらめちゃくちゃ痛くて、あいたたたたたたたってなって、でこれ何ですかって聞いたら、でこれをやって伸ばしておくと、ストレッチしておくと、なんかその何四十肩とかそういう風に肩が上がらなくなるとか、あのそういうのにならなくなるから、やっとくといいんですよみたいに言われて、あーなるほどってなって、諏訪さんがちょっと
と前まで、もう治ったんすか？治ったんだ。四十肩で肩がね上がらないみたいな話をしてたから、これ四十肩の人が同じ動き今のされたらどんだけ痛がるんだろうと思って興味が湧いて、あのすいません、なんか知り合いで四十肩の人いるんですけど紹介してもいいですかみたいな、たまたまあのこの町に住んでるんでみたいな感じで紹介をしたかったんですけど、もう治っちゃったんですね。治っちゃったのか、なんだ、どんぐらい痛いのかちょっと知りたかったいやでもね、そこすごく面白いですね。なんかクーってこうちょっと何伸ばす感じの動きとかをしてくれるから、当然なんかあーそれ以上はもう伸びないですかねみたいな時とかもあってそういうのがねなんか楽しくて、そこの整体ちょくちょく通っております。はい、ということで、皆さんから届いたふつおたを紹介していきましょう。茨城県のてんたまネーム、まこもさんからいただきました。ほっちゃんこんばんてん。ほっちゃんの話を聞き、前からリアル脱出ゲームが気になっていました。一人だとハードルが高く参加できずにいたのですが、今度友達と5人で呪術廻戦のリアル脱出ゲームに参加することになりました。みんな初心者だと思うのですが、いきなり推理となると頭が追いつかなそうです。推理するために必要な心持ちなどありましたら教えてください。あーなるほど、そうか、うんうん、なんか結構その作品アニメとかとのコラボとかそういうのも あるので、なんかね意外と、まあ、原作をちょっと知ってる方がやっぱりより楽しいっていうのと、なんか知らなくてももちろん謎は解けるようにはなってるんですけど、知ってる方がなんかねちょっともしかしたらなんか入りやすい、世界観に入りやすいし、一個なんか覚えなきゃいけないこととか、例えば名前だったりとかそういうのを覚えて、なんかいろいろこうこの人がこうだからみたいなのでやり取りがしやすくなるから、一応なんかね原作はちょっと把握してる方がいいかもしれないですねっていうのと、あとねもうとにかく時間がないんで、なんか最初の方って細かい問題が結構いっぱい出たりとかしがちなんですけど、その細かい問題とかを本当に手分け、みんなで手分けしてできるやつからどんどん解いていくみたいな、 できないやつはさっさと次の人が解けるかもしれないからなんか回してみたいな、本当にこのぐらいをなんかその次のターンぐらい、なんかね、とにかくこれをゆっくりやってもいいやとかってもう1ミリも思わない方がいい。もうとにかくなるべく早くもうさっさと本当に解く、じゃないと最後だいたいこういうのって大謎があったりするんですけど、最後の大謎が全然時間が足りなくなるんで、とにかくなるべく早く、もう全然早く、もう時間ちょっと余るかなみたいなこと気にしなくていいです。もう絶対余らないから、もうとにかく解きまくるっていうのが一番大事かも。でなんかできるだけ情報は全員が共有してた方がよくって、例えばなんかこれは別に誰かがやってるから見なくていいかなと思うものでも、一応ちゃんと目を通して文章とか全員が把握してるようにした方がいいと思います。なんかねあんまりまあ言っちゃうと面白くなくなっちゃうから、あんま言わないようにはしたいんですけど、たまにそのもうこれ使い終わったかなみたいなやつが後々活躍したりとかたまにあるんで、なんかその全員がそのひらめけるようにちゃんと全部になんか目を通してる方がいいと思います。情報共有がねしっかりやれてる方がいいと思います。であと本当に謎はもうさっさとなるべく早く解くっていうのだけもとにかく頑張ってください。はい、じゃあもう一枚、茨城県のてんたまネームヘンゼルさんからいただきました。堀江さんこんばんてん。最近だいぶ寒くなり防寒対策が欠かせない時期になりましたね。マフラーを巻くことも防寒対策の一つとなりますが、堀江さんが使っているマフラーで何かこだわりの点はありますか？あーこだわりか、なんか、まあ、こだわりってほどでもないんですけど、だんだんやっぱり軽いものになっていきますかね。やっぱ首元がちょっと重たいとなんか年々こう肩凝ったりとか、まあ、荷物も多いしなんか疲れちゃうなって思うようになったので、なるだけ軽いものとかを使ってるかなって思ってて、で最近
今年の結構見るようになったんですけど、なんかよくコートとかでダウンっぽいコートとか中綿っぽいコートとかって最近真冬になると結構着たりするじゃないですか。中綿が入ってるコートみたいな素材で中綿が入ってるマフラーみたいなやつ、マフラーっていうか巻いてなんか穴が開いててそこの穴に通すみたいなやつなんですけどそれを結構今年見るなと思って、なんかダウンっぽいしあったかいかもしれないと思ってそれをね一個買ってみて使ったりしてますね。はい、なんか俺はいいんじゃないかな。あとはなんだろうな、マフラー結構まあ可愛いのは買ったりしますけどね、チェックとか、はい、チェックのマフラーとか好きなんで、でもなんかチェックのスカートとかも好きだから本当にマフラーとスカートでチェックチェック変なチェックチェックみたいになる時もあるから意外と無地も持ってなきゃなって思ったりはしてます。はい、冬物は出ました。冬物、あ、冬物ね、そうそう、もういよいよ急に寒くなったじゃないですか、東京とか特になんですけど全国的になのかな、だからやっと冬物のお洋服がクリーニングから戻ってきたっていうか戻ってきて今めっちゃ冬服が潤沢に潤沢であります。あとなんかコートっぽいやつも結構あって、あ、私こんなの持ってたっけっていう毎年ちょっと新鮮。なんかうち半年ぐらい預けられるところにクリーニング屋さんに預けてるからなんかもう忘れてて何持ってるか、あ、こんなのあったあ、こんな服あったっていうのでなんかセーターとかちょっとトレーナーとか薄いなんか薄手のセーターっぽい素材の洋服とかとにかくなんかいろんな服あって楽しい楽しいなってなってるところです。夏物は冬物に比べてそんなに幅取らないから夏物は今なんかしまわれてる最中です。はい、今入れ替えてる最中です。はい、親が入れ替えてる最中です一生懸命やってくれてますはい、そんな感じですかね。ということで、皆さんメッセージありがとうございました。ではここで1曲お届けしましょう。リクエストが届いております。大阪府のテンタマネームハイアットさんからいただきました。ほちゃんこんばんてん、かけてほしい曲があるのでソーデパシェをリクエストします。前奏や曲調が秋にぴったりなので、毎年特にこの時期に聴いています。あー、これね、まあ、どんな曲、どんな曲かな、ソーデパシェみたいな曲なんですけどいやでもちょっとやっぱこの間も思いましたけど秋っぽい曲っていうのでこれセカンドアルバムの曲なんですけどなんか秋っぽい曲でファーストとかセカンドまで戻んないとあれないみたいななんかちょっとそんな感じで私驚いてますね。はい、秋の曲ってほんとないんだってちょっと思いました。はい、まあでも来週から12月に入るので来週からも冬の曲大丈夫なんでぜひね皆さん冬の曲のリクエスト送っていただけたらなと思います。もう12月入ったらもうクリスマスかけていいんで、はい、クリスマスの曲とかもねまあ2曲ぐらいですけど待っておりますので、はい、ぜひリクエストしてくださいということで、聞いてください。堀江由衣でソーデパシェ。
ミスモノクロームの白黒つけておしまい。意識の中目を閉じれば。私はミスモノクローム。ああ今日はなんかリスナーに相談されたい気分な存在。こんの仕方ないからこんのでいい。何か相談ある？何ほっちゃんみたいなこと言ってるんですか。相談ですか。じゃあ明日の朝ごはん何食べたらいいっすかね。パンかご飯。参考にしますね。ではメッセージを紹介します。東京都てんたまネームバニャーニュさん。もくちゃんこんばんてん。もくちゃんは今単四電池と単四電池をくっつけると単三電池になる電池ゲームにハマっているというのは本当ですか。あーその手があったか。最終的に単一を目指すゲーム、ゲーム実況で盛り上がりたかった。スイカゲーム流行っちゃいましたからね。まだまだみんなからの質問待ってるわ。堀江由衣の天使の卵。続いてはこのコーナー、オス不思議塾。私が憧れの不思議ちゃんになるため、リスナーさんの皆さんからの質問メッセージに不思議回答をしていくコーナーです。はい、今回もちょっと難しめの質問に5秒以内で答えて不思議ちゃんを目指していきたいと思います。なんかもう そこまでね今もう目指してなくなっちゃったからもういいかなって。不思議ちゃんやばい、私には難しかったかな。ただなんかこのクイズ自体は好きだからコーナーは全然ねやってたいんだけども、不思議ちゃんって言われてもちょっとピンとこなくなっちゃってすいませんね。なんかじゃあ問題いきましょうかね。福岡県のミスターブービーショーさんからいただきました。サザエさんに登場する磯野家のご先祖様はお殿様の前であるものを38個食べて褒められましたが、何を食べたんでしたっけ。これ知ってる。大福じゃなかったかな。大福、あ、まただった、大福かおはぎ、じゃあ見ますよ。あ、来た来た、おはぎだった。よかった、おはぎって言っといて。結構有名なエピソードでアニメで何回も登場しています。そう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 、なんかこれ知ってるわ。おはぎを、そうそう、38個食べてでもね、今で言うあのね、あのフード系のねってことですよね、新しいじゃあもう一枚。北海道てんたまネームブルーフラッパーさんからいただきました。15世紀から18世紀のヨーロッパで行われた刑の一つに足の裏を舐められる刑がありましたが、何に足の裏を舐められる刑だった。あ、これ知ってるわ。ヤギだか、ヤギだか羊でしょあ、ちょっと待って、5秒ね、ヤギか羊かって何っていうはい、これ知ってる。答えヤギ、やっぱヤギですね。そうそう、なんかね結構可愛い系に思えて、めちゃくちゃ実は怖い系ですよね。私なんかこれ台本でこのセリフ言ったような気がしないでもないけど、なんだったっけね、これね、漫画で見たのかな、なんだっけ、なんかで見ましたね。静岡県ほっちゃんと宇宙旅行さんからいただきました。今年アンジェラさんが世界ギネス記録に認定されたのは何の記録でしたっけ。え、これ知らない。ギネス記録？MC の長さいや、これじゃない？あ、なんかさ、アルバムの曲、全曲ライブみたいなやつかな？違う？あ、違っ、やっぱじゃあ MC の長さ答えが同じアーティストにより歌われたアニメーションフランチャイズの、歌曲の最多数。あ、早急のファフナーで34曲。すごい、すごいですね。ファフナーに34曲作ってるんですか。すごい。なんかほら、あの
同じ作品ってこうテーマがやっぱり共通してるじゃないですか。だからそのね共通のテーマ、まあまあもちろんシチュエーションとかいろいろ違うんでしょうけど、その中でこう引き出しをねこんだけ持ってるっていうのってすごいことですよね。へー、 MC の長さじゃなかったじゃあ次いきます。北海道天玉ネームゆいげつお兄様からいただきました。スーパー等で購入した商品を袋詰めするときに使う台の名前は何でしょう。え、あの台に名前あるの。スーパー台なんだろうえ、なんだろう、知らなかった。あ、答えはサッカー台って言うんだ。へえ、袋詰めの作業のことサッカーって言うの？言わないの？え、じゃない、あそこでサッカーすんのサッカー、サッカー台って言うんだ、知らなかった。へえ、なんか何にでもね名前ってあるんですね。スーパーとかだとこれあるあるの呼び名なのかな、なんかサッカーの上拭いといてみたいな感じのことなのかな。へえ、あ、そうなんだ。あ、じゃあもう一問。天玉ネーム黒猫のカルテさんからいただきました。4年に一度2月29日があるウルード氏ですが、2100年や2200年などはスーパーウルード氏と呼ばれます。どんな特徴があるのでしょうか。マジでわかんない。スーパーウルード氏、あ、1日が24時間じゃなくて25時間になる。あ、正解正解、ちょっと待って正解、4で割り切れる年なのに2月29日がない1年365日である。え、どういうこと。4で割り切れる年なのに2月29日がない1年、あ、そういうこと。ウルード氏が逆になくなるんだ、この年だけ。あ、4年に1回なんとなくウルード氏やりましょうねみたいになってたのが、この100年はウルード氏なくなるすんだ。これ誰かが受け継いでいかないと忘れちゃう人いるから誰かが言ってあげないと2100年に。あ、そうなんだ。ウルード氏は400年で100回ではなく97回と決まっており、2000年はウルード氏、あ、2100年2200年2300年はウルード氏ではない。あ、なんか貴重な機会をちょっと逃した感あるんだ。ウルード氏にしちゃったんだ。ウルード氏ない方が珍しいのにね。なるほどね。ということでちょっと勉強になりました。はい、ということで本当に不思議ちゃんではなく純粋に難しい世の中のことを知れるいいコーナーになっておりますかね。はい、ということで引き続きリスナーの皆さんから、メッセージお待ちしています。
堀江由衣の天使の卵、そろそろお別れの時間になってしまいました。いやーなんかね、急に冷え込んだと思ってましたけど、まあでも考えてみたらもう来週12月なんですもんね。でだから来週12月で4回ぐらいやったらもう1年終わるんですもんね。早い、なんと早い、なんと早い、この間まで夏だったのになんて早いんだろう、ほんと早いですね。まあまあでもね、急に寒くなってきましたので、皆さん体調にはお気をつけいただきつつということで、番組では皆さんからのメッセージをお待ちしています。おはがきは郵便番号 105-8000 に文化放送堀江由衣の天使の卵、それぞれの係まで。メールはすべて小文字で tamago@joqr.net、 tamago@joqr.net、 tamago は tamago です。メッセージを紹介したリスナーの皆さんにはキラキラエンジェルステッカーをプレゼントします。そして番組のホームページはこちらです。 http://king-cr.jp です。ということで、この時間のお相手は、なんかこの間当然ホットだろうと思って買ったらアイスだったんで、あーなんかこう自販ってままならないって思いましたな、堀江由衣でした。それじゃあ来週もあなたのハートにエンジェルビーム。この番組はキングレコードの提供でお送りしました。瞬間